ちは。こんにちは。よろしくお願いします。こちらこそ。三浦の今日のファッションはですね、はい、あったかそうなんです。はい、これがまた。そうですね。ですからね。寒くなったね、突然ね。うん、やっぱ徐々に来てほしいですよね、寒くなるとか暑くなるっていうのは、ね、体がおかしくなりますよね。白いマフラーは正義の印、はい、インナーはジェットとか知らないね。昔あったでそういうね、子供用の番組で、ジャケットもですね、はい、ニットでして、ね、下にもニットのタートル、うん、考えてみればものすごく寒そうな格好じゃない、それ。寒そうっていうかあったかそうな、そうです。もう厚着してきました。朝起きた時が寒いから、うん、もうとにかくあったかくしていかなきゃと思って。そうか、うん、そもそも寒がり小僧。そうですね、寒いのも暑すぎるのもダメですね。あ、そうだね。わがままなんですけど、ね、そうです、どっちかっていうと。あ、そうですか、うん、いや、俺も暑いのダメですって、そういう人間こそね、冬になると寒いの嫌だよなって言いがちなんですけど、うん、なんか強く行きたいなって感じがするけど、今日は暖かそうな、本当にこの時期にぴったりの格好のものですが、さて、12月24日国民的カップルの日のクリスマスでございますね。そうですね。海の木の本物の雪かなんかを見ながら幸せそうに過ごすカップルもいれば、都会のホテルでですね、避難所に行かないなんつって飾り立てて行くカップルもいれば、そんなカップルのために歌を歌うシンガーもいるわけですね。はいはい。それが三浦です。そうです、はい、なんか悲しくなってきた。いや、でもそうやって夢を与えるわけだからね。そうですね。でもすごい経験ができるなと思いました。だよね。うん、何を言いたいかというと、実はこの時期に三浦がディナーショーをします。はい。で、全部ホテルはあちこち有名なホテルばっかり、超一流ホテル、12月16日が大阪ロイヤルホテル。はい、そうです。僕の友達が結婚式をしたところ。ああ、そうですか。素晴らしい。司会は私でした。あら、ま、大阪まで交通費出しが出ちゃいましたね。12月21日がですね、名古屋ヒルトンホテルですね。そして12月24日が東京ベイヒルトンと、でこれはソロ企画ですので、まあ、こことして来た時にね、軽く触れましたけれども、はい、今日はもうべったりと、べったりとお願いします。そうですね、はい、だから三浦理恵子ディナーショーに行く人たちにとってみれば素晴らしいクリスマスなんですけども、三浦理恵子にとってみればこれはお仕事の日になるわけです。そうですね。でも一応ね、クリスマスパーティーということで、ディナーショー、もちろんディナーショー形式なんですけども、ディナーショーって考えちゃうと、もっと年配の方っていうか、そうだね、ベテランの方がね。ベテランで、もう見る方もやる方もベテランっていう感じだよね。うん、そうですよね。うん、もうなんかこう、食事とかお茶を飲みながら、カクテルとかね、そういう感じがするんですけど、私の場合はもう、みんなで一緒に盛り上がって、一緒にパーティーをしてるっていう気分でね、うんうん、でまあその中で私が歌を歌うからねっていうような感じなんですよ。だからあんまりね、こう固くならないで、みんなもね、来てほしいなと思って。いいですよね。みんなも一体何言ってたらいいのかとか、そういうことはあまり考えないで。そうですね。まあ、汚い格好じゃなければいい、ね。そうですね。せっかくパーティーなんだから、ある程度おしゃれはするけれども、ねえ、モンスキー袴とか、タキシードとか、モンスキーなんて七五三時にしか持ってないよ、だって。普通で来てくるよりも、普段のちょっと綺麗な格好で来てくれれば。そうですね。ね、楽しめるよね。今、チラシがここにありましてですね。はい。であるんですけども、なんと料金がですね、洋食のビュッフェがついて、でさすがに三浦のお客さんだと、未成年者も多いということで、はい、ソフトドリンクがついてますね。そうです。はい、で1万2000円、うん、これだけの立派なホテルでさ、ご飯ついちゃってだよ。そうよ、うん、で1万2000円でしょ。下手するとご飯だけで1万2000円ぐらいいくんですか。そうそう、かかってしまいますよ。ここに最近綺麗になったと噂の高い三浦理恵子。ありがとうございます。この前もとんかつの斉藤さんに言われてたね。うん、あいつは緊張しちゃって、リエコちゃんがさ、とか言っちゃって、俺なんか三浦って言えるんだぜと思ってラジオ聞きながらですね。結構誇らしい。どうぞどうぞ。やるわけですからね。はい、ただもう皆さん、いっぱいなんじゃないですか。どうなんでしょう。まだね、大阪も2回で、うん、東京も2回公演なんですね。うんうん、ですから昼間の方とかまだちょこちょこと。あ、昼間の方が狙い目ですか。そうですね。そうですか。今まだ。あ、そうです。はい。じゃあ東京ベイヒルトンっていうのはですね、僕もよく行くところです。何しに行くんですか。何しに行って。やっぱそれ聞きたいですよね。ね、何しに行くんですか。行きましょうか。はい。仕事をしに行くんです、私の場合。何の仕事ですか。何の仕事。そこまで言わなきゃいけないんですか。ホテルで仕事ですか。あたぼうよ。
ここの、あの宴会営業の北貫さんって人は友達でね、そこまで詳しく言う必要ないでしょ。要するにです、多分、あのこの三浦のパーティーにもですね、お世話をしてくれる人だと思うんですよね。あ、そうですか、よろしくお願いします。私ね、名古屋ヒルトンには悲しい思い出があるんですよ。いいですね。好きって今来ましたね。この名前を見たときに、痛い思いをしたなと思って。立場上ホテルでもうズキッとくることはないですね。ないですか。そうですか。ね、そんな話をしてるわけじゃない。そう、いや楽しいね。人生山あり谷ありでいろいろね。なるほど。そうそう。で、昼間狙い目なんでぜひとも。はい。でも急いでください。はい。詳しいことはどこに聞けばいいんだろう、これは。どこに聞いたらいいんでしょうね。ね。これ後でちょっと教えてくださいね。曲の後にゆっくり行きましょうね。あのディナーショー、まあ、さっきあの堅苦しくないパーティー形式だって言いましたけども、はい、またホテルで、うん、ご飯食べてる人たちに向かってショーをするってのは初めて。そうですね、うん、あのあご飯をね食べてるのとは別で私のショーはあるんですけども、うん、食事済ませてからユラリオさん登場ですと。そうですそうです、うんうん、だからやっぱりでもお茶とかがあったりとか、うん、まあこういうホテルでやるっていう事態が初めてだから、うん、もう緊張っていうか最初聞いた時はどうなるんだろうかと思って、でもこれ一つチャレンジだと思って。そうですね。三浦自身は誰かのディナーショーとかホテルパーティーやらか行ったことあるんですか？いやまだ見たことないんですけども、うん、あの今松田聖子さんもディナーショーされてるんですよね。うん、そうだね。それで、ぜひぜひもうこれは勉強のために見に行きたいなと思って。もう聖子ちゃんはショーアップがうまいから。そうですね、それはもう参考になるかもしれない。見せてくれますよね。まあそれ見てね、三浦にも頑張ってですね、楽しみパーティーしてもらいたいんですが、さて抱きしめて列にもうリクエストもいっぱいいただいております。ありがとうございます。第2報では8位になっておりました。そう、嬉しい。ただこの曲に関してソロで来てもらうのは初めてなんで、この曲のここを聞け、私がここよ、OK ね、そういうポイントをですね、はい、ここで初めて言ってもらって改めて聞くとね、また違うと思う。そうですね、ポイント、コーラスをまたやってるんですよ、うん、カップリングの方はアカペラなんですけども、うん、これも結構コーラスの方ではカップリングの方結構重視してやってるんですけども、うん、まあ抱きしめてディスティニーの方はやっぱ全部ですね、今までとね歌い方をちょこっと変えて歌ってるんですよ、うん、もう何も考えずにカラオケで歌ってる時のように自分で歌おうと思って。なるほどね、うん、その辺の素朴なアプローチを皆さんには聞こっていただきたい。お願いします、はい、では聴いていただきましょう。三浦理恵子、抱きしめてディスティニー。
三浦理恵子、抱きしめてデスティニー、聞いていただきました。はい、じゃあ三浦からリクエストカードをですね、はい、代表してもらいます。はい、埼玉県上尾市にお住まいのクロス文江さん、14歳の方、はい、大和市にお住まいの中西弘隆くん、20歳の方です。ありがとうございます。はい、その他にもたくさんいただいてます。はい、じゃあさっきのですね、ホテルクリスマスパーティー、とりあえず東京の問い合わせ先だけ言っておきますね。12月24日金曜日に東京ベイヒルトンで行われます。1回目が3時半からオープンで、4時スタートという、こっちの方が狙い目なんですが、お問い合わせ先は東京 03-3585-9999、 東京 03-3585-9999 レックまでどうぞ。はい、実は文化放送でのコマーシャルは僕がやってるんですか。ありがとうございます。一応ディナーショーですんで、あんまり軽装はね、良くないね。そうですよね、うん、ちょっとまあ綺麗な格好をしていくと恥ずかしくないぞと、ですね。さて、第2弾企画というのもありましてですね、はい、これがすごいんです。三浦理恵子と行くフロースリーブツアー企画というのがあります。フロースリーブってな、知らないの。知らない。遅れてるよね。ダメだな、フロースリーブ。なんで竹内さんそういう風に言えるんですか。私はフロースリーブを日本に導入した人間の一人なんですよ。何、あの島がもうインドネシアにあるんです。これあのフロースリーブっていうのはインドネシア語でですね、はい、千の島というね、いう意味なんですよ。ではインドネシアの皆さんっていうのはですね、みんなあの熱帯地方で赤道直下で、はい、とってものんびりと暮らしてらっしゃいますから、大体もう100以上は千になっちゃうんですね。いっぱい島があるというジャワ海に浮かんでるところでですね、そこに三浦理恵子ちゃんとファンの皆さんが行くツアー企画があるんですか。はい、まあこれ向こうで何をするかとかまだあまり決まってない。は、作詞、私が次に出す、あの曲の作詞を皆さんにしていただこうと。それをやっぱりね、あ、そういう綺麗なところに行って心をこうねクリーンな状態でやっぱりね、そうか、いいな、詩を書いた方がいいものができるでしょうということで、日本での殺伐した生活を忘れてもらってそうですね、このクロースリーブのいいところ、日程決まってましてですね、来年の4月1日から4月6日と、はい、まあこれも初体験企画ですね、海外のファンの皆さんと詩を作ろうっていうのは、そうですね、ここでは前にやっぱり一緒に、ツアーでね、ファンの方と行ったんですけれども、まあ、ソロでは初めてなんで。インドネシアは行ったことありますか。ないですね。ないです。ないですね。あちこち行ってるから一応確認してから、これがまたいいところでね。あ、そう、これあの三浦は行ったことない、僕は行ったことあるんです。僕が今説明しますけど、はい、実はこのコマーシャルも僕がやってるんですけど、いろいろあなたのためにまた待ってんだよ私は。どうもありがとう、お世話になってます。これね、ぜひとも行ってもらいたい。特にこういうチャンスがね、三浦理恵子ちゃんと行くなんてことはまず一生に一度か二度あるぐらいじゃないですか。あとは三浦と結婚する人がね、ハネムーンで行くぐらいのもんですよ。そりゃそうですけど、僕はまず滅多にないチャンスだから、それもとりあえず行ってほしいという理由の一つなんですけども、プロスリーブっていうのはインドネシアの、ジャワ海に浮かんでる千の島だけど、100以上は千でも言いましたね。これはよくわかりました。でね、小さな小島がね、はい、3つばかりあるんですよ。どれぐらいで回れるぐらいの大きさなんですか。歩いてもね、15分も歩いてりゃね、一周できちゃうような、とっても可愛らしい島なんですね。可愛らしい島です、本当それだけでおとぎ話みたいな。そうですよ ね。で、あのジャカルタというインドネシアの首都からですね、あの高速艇に乗るんです。このフロースリーブ専属の、まあ、2時間か3時間ぐらい乗ってますかね。で、絶海の孤島というよりも、まあ、静かな海の中に真ん中にポツンと浮かんでる。で、桟橋の周りにも熱帯魚が、嬉しい、
こうで透明な海のところに桟橋ですよ。桟橋ってわかりますか？赤ちゃん釣り上げるですよ。ですよ。お桟橋さんですね。船がそこですよ。そこに熱帯魚がもううようよ。見えちゃうんですか？見えないと思うんで、そこ飛び込むと熱帯魚が体を洗ってくれるんです。すごい。すごいぐらい。美容と健康にも良さそうですね、なかなか。気持ちいいかもしれないですね。そういう島があります。で、そこにですね、島のその海っぺりのところにですね、三浦もちゃんと泊まるんですよ。はい。コテージが。コテージ。コテージってだって日本の海岸にあるような小さな吉住まりじゃないですよ。もう立派なコテージで、一つ、そうですね、マンション一つぐらい入っちゃうじゃないですか。一部屋ぐらい。大きいですね。60平米とかそんな感じですよ。そこにベッドがどんどんといてて、熱帯の作りで。でね、お風呂場がね、バスルームっていうのか、お風呂場でもいいでしょうね。でもお風呂場が間違ってません、まあ、ちゃんと屋根もついたりし、壁もあるんですけど、なんか外にある雰囲気なんです。あ、わかりますわかります、ね、こう突き出てる感じなんですよね。そうそうそう、突き出てる感じなの。でバルコニーがダーッとでかくてですね、ヤシの畑から見上げる空の低いところには南十字星まで見えちゃう。あー素晴らしい。竹内さん誰と行ったんですか？これが四方博さんとおじさんと行きました。まあ味もそっけもないですね。なんかこんないいところになんでこんなお酒を出すって満点の星を見ながら、まあ、それを三浦優子ちゃんと行けるあなたたちは本当に幸せだな。竹内さんも同行したらいかがですか？僕は行きたいなと思ってんです。一緒に来てください。島内観光のですね、添乗員でもできちゃいます。僕こんだけ詳しくしてるんですからね。でも一緒に来てお手伝いしてくださいっていう以上はですね、竹内さん金払ってくださいって話にしてください。相談で、そうですね、はい、相談で、でも本当にいいとこなんで、ぜひともね、三浦と一緒に楽しんできてください。でこちらの お問い合わせはですね、03-3355-6568、03-3355-6568、トップヒットツアーデスクまでお問い合わせくださいということで、はい、皆さんぜひお年玉を貯めて、うん、お願いします。いいですよね。参加してくださいね。さて、そういうことで今ソロのいろいろなさまざまなですね、はい、初めての企画などを紹介してたんですけども、はい、ココとしての活動もちろん入ってまして、もうおなじみですね、春はここから今度は94になりますけども、もう新年早々ですね。そうですね、うん、1月6日が市川市文化会館、1月8日が府中の森芸術劇場、で愛知大阪と回って1月22日に中野サンプラザ、で1月23日に浦和市文化センターとありますが、今回のこの春ツアーはもうなんかしようかなとか、こんなことさせられそうだなっていうのはあるんですか？そうですね、うん、もうまたちゃんと企画も考えてますし、新しいね、なんていうんですかね、試みはたくさんありますので。また体力とテクニックに限界形式もあるの？ね、ありますね。ありますね。必ずあざ作ってきたりするんですよね。この準備期間になると ね、 ですね、今年は誰になるかと、はい、ということで、まあ、年末年始にかけて、三浦理恵子ソロとしても、はい、もちろんココとしても忙しいと思いますけど、はい、今年はもうひょっとすると最後になっちゃうかもしれないね、お会いできるのがね。あ、そうですか ね、素晴らしいクリスマスと、はい、ありましょうか、はい、お正月と、はい、そうそう、春はここからか。まあ、プライベートの時間ないと思いますけども、はい、楽しい年末年始を過ごしてください。はい、本当に今年もお世話になりました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。三浦理恵子ちゃんでした。